初めて、フェラーリとして、イベントに参加したんですが、この経験は本当に、今まで人生の中ですごく大切な一日だと思います。それと同時にこうモスクワに来て、やっぱりモスクワでこういう、街の中でイベントに、フェラーリを代表して、来れたということを、フェラーリと、スポンサーの、カスペルスキーラブに感謝したいと思います。本当今日一日いっぱい楽しみました。本当にこういうイベント、ファンと、近くに来て、F1 のデモランができるっていうチャンスはやっぱり世界中見ても滅多にないし、で特に5チーム、まとめてこういうふうなイベントを行うっていうこともやっぱないので、そういう意味ではすごく、このモスクワがモータースポーツに力を入れてるっていうことを、まあ、感じれるし、それと同時に、こういうイベントを今まではこうファンの方にコースに来てもらうという立場なんですが、自分らから、街の中に来てみんなに見てもらうというチャンスも少ないので、こういうチャンスがあることを本当に、嬉しく思います。まあ、今年は GT で、ウェックとして、ウェックのレースで戦っているんですが、もちろん、僕のターゲットとしては、この GT のクラスでしっかり、チャンピオンを取るということなんですけども、やっぱり、このシーズンまだ5戦残っているので、しっかり、13、4ポイントの差をひっくり返して、チャンピオンを取りたいと思います。そうですね、来年はもちろん、F1 に変えることが、僕のターゲットであるんですけど、それまでにしっかり自分できることを、やって自分のベストを尽くして、必ず来年、F1 のシートに帰るようチャンスをつかみたいと思います。それでは頑張ります。